神様は言われた。光あれ。神様は言われた。光を昼と名付け、闇を夜と名付けた。第一日である。神様は言われた。水の間に大空があって、水と水とを分けよ。第二日である。神様は言われた。天の下の水は一つのところに集まり、乾いた地が現れよ。それらは海と陸と名付けられた。神様はまた言われた。植物と実を結ぶ果樹とを地の上に生えさせよ。第三日である。神様は言われた。光は大空にあって昼と夜とを分け、印のため、季節のため、日のため、年のためになり、地を照らす光となれ。第四日である。神様は言われた。水は生き物の群れで満ち、鳥は地の上、天の大空を飛べ。神様はそれらを祝福して言われた。埋めよ、増えよ、海の水に満ちよ。また鳥は地に増えよ。第五日である。神様は言われた。地は生き物を種類に従っていだせ。神様はまた言われた。我々の形にかたどって人を作り、これに海の魚と空の鳥と家畜と地のすべての獣と這う者とを治めさせよう。神様は自分の形に人を創造された。すなわち神様の形に創造され、男と女とに創造された。第六日である。神様は言われた。こうして天と地とその万象とが完成した。神様は第七日目にその作業を終えられ、休まれた。神様はその第七日を祝福され、これを聖別された。また神様は死んだ万象を創造するとき、使いの立場として霊的存在である天使を創造された。そして神様は天使長ルーシェルを子女であるアダム・エバの教育係として二人が完成するまでの間、彼らを導くように指示された。アダムとエバの完成の日が待ち遠しいですね。アダムとエバは神様の最高傑作。その二人をルーシェル天使長が導いているのですね。天地創造以来、私はすべてのことを神様と共に行ってきた。あらゆる被造物は彼らのために作られ、彼らを喜ばせようと神様ご自身がすべてを投入されたんだ。アダムとエバの完成する日を神様がどれほど待ち焦がれているか、その愛の深さに私は何度感動させられたかわからない。ルーシェル天使長がいれば神様も安心ですね。見てください。二人が仲良く遊んでいますよ。そういえばルーシェル、ルーシェル、ルーシェル。私のことを呼んでいるようだ。失礼するよ。何かあったら私たちにも手伝わせてください。私も何でもやります。ありがとう。では。この時エデンの園は神様の喜びと感動であふれていた。
ある日神様はルーシェルを通しアダムとエヴァに三大祝福を与えた。アダム、エヴァ、アダム、エヴァ、神様から大切な御言葉をいただいてきた。これから君たちにそれを伝える。アダム、エヴァよ、まずよく育ちなさい。互いの心と体をよく育てるんだ。そしてよく子を増やし、子孫を残しなさい。そして誠の愛で全ての万物を治めなさい。これが神様の御言葉だ。分かったけど、どうやって子を増やすの？アダム、君には神様から命の種が与えられ、エヴァ、君には愛の実が与えられている。時が来ればその種は実の中に宿り、命となるのだ。しかしそれを間違って食べれば、その実は善にも悪にもなるものだ。アダム、エヴァ、君たちはこの世界のどんなものも食べてもいい。しかし、この善悪の愛の実だけは食べてはいけない。食べるには時があり、それまでは決して食べてはならない。それはお前たちが永遠に生きるためでもあり、死なないためでもある。わかったね、アダム、エヴァ。はい。こうして神様はアダムとエヴァに三大祝福を与え、また一つの戒めを与えた。それは被造世界の中で人間のみが神様の子女として創造され、永遠なる存在となるために愛の完成という責任分担を与えられたことを意味していた。しかしこの時、ルーシェルの中にある疑問が生じていた。神様は本当にアダムとエヴァをこよなく愛しておられる。あのように嬉しそうな神様を私は見たことがなかった。そう、神様は私には見せてくださらなかった姿でアダムとエヴァを愛されている。なぜ私が先にエデンの園を苦労して作り上げてきたのに、神様は私よりもアダムとエヴァを愛されるのか。どうしたの、ルーシェル？なんでもない。それより新しい発見はあったかい？うん、とっても可愛いお花があったの。見せてあげるから一緒に行きましょう。いや、私はやることがあるんだ。一人で行きなさい。そうなんだ。じゃあ行ってくる。あ、気をつけるんだよ。うん。ルーシェル、どうしたのだ？なぜアダムとエヴァと一緒にいてやらないのだ？神様、どうして私にはくださらない御言葉をアダムとエヴァにだけくださり、どうして私よりアダムとエヴァを格別な立場で愛されるのですか？私は寂しいです。正しい道を行かれる神様がそのようにされてもいいのでしょうか？お前は私の良き使いであったではないか。この世界を作る時もお前がいつも共にいて私を励ましてくれた。その頃とお前に対する私の愛は何も変わらない。ならば私にも祝福をください。ルーシェルよ、アダムとエヴァを愛し、彼らが私のように完成するようによく導きなさい。それがお前のためでもあるんだよ。私には理解できません。アダムとエヴァと同じように
私を愛してください。ルーシェルよ、お前はお前の位置を守りなさい。私の位置とは何ですか？あなたが私を正しく扱ってくださらないなら、私は自分自身で自分の位置を見つけます。彼らと私が違うとすれば何が違うのか。アダムにはエヴァがいる。そうだ、私にはエヴァがいない。相対となるものがいないのだ。エヴァは美しい。そうだ、私はエヴァと共に過ごそう。ルーシェル、見て、かわいい花飾りを作ったの。本当だね。これは綺麗だ。そうでしょ？どうしたのルーシェル？何でもない。そう？ルシェルはこの世界ができるまでずっと神様のそばでお手伝いしてたんでしょ？ああ、私はずっと神様と一緒だった。海も空も大地も私が一緒に創造したんだ。神様はいつも私に意見を求められながらこの世界を作られたんだ。私がいなければ神様だってあんなに見事には作れなかったはずだ。それなのに。ルーシェル？いいかいエヴァ、私はこの世界のことなら何でも知っている。この世界では私がお前たちの親なんだ。何でも私の言う通りにするんだよ。うん、ルーシェルは神様のことなら何でも知ってるんですものね。そうだよ。アダム、このアダムさえいなければエヴァを私の総体にすることができる。アダム、君も私の言うことをよく聞くんだ。この世界では私が君たちの親なのだから。分かってるよルーシェル。突然どうしたんだ。アダム、君は男として創造された。だから私のように賢く、そして強くならなくてはいけない。いろいろなところに行ってこの世界のことを学ぶんだ。うん。よし、ほら、今日はあの山に登ってみるといい。頂上からの景色は素晴らしいぞ。それにあの山には珍しい生き物がたくさんいるからきっと楽しいぞ。よし、エヴァ行ってみよう。アダム、エヴァには無理だ。エヴァは女だ。それにあの山はエヴァには危険すぎる。エヴァも怖いだろ。うん、アダム、私には無理よ。アダム、一人で行っておいで。それにエヴァには他に学ばなきゃいけないことがあるんだ。そうなんだ。分かった。じゃあ行ってくるよ。じゃあなエヴァ。私には何を教えてくれるの？エヴァ、お前はこの世界で一番美しく創造された。この世のどんな美しさもお前ほどではない。私がお前をもっと美しく育ててあげよう。本当？私美しいもの大好き。どうしたら美しくなれるの？ルーシェルの話たくさん聞きたいわ。エヴァ、さあついておいで。ルーシェルは愛の減少感を満たすためその知恵のすべてを使いエヴァを誘惑しアダムを遠ざけた。その日々は幾日も続き、
やがてルーシェルとエヴァの間には不自然な愛の関係が築かれるようになっていった。私の話は面白かったかい？うん。ルシェの話はとっても面白いわ。私の好きなものとか喜ぶことをよく知ってて、楽しいことばっかりよ。私もお前といる時が何より楽しい。お前といると私の中の寂しさが消えていく。エヴァ、お前は本当に美しい。ルシェル、なんか不思議な気持ちだわ。この気持ちは何なの？エヴァ、それは私がお前に一番教えてあげたいものだ。何なの？それはこの世界で最も素晴らしいもの。愛の世界の話だ。愛の世界のこともルシェルが教えてくれるの？私は何でも知っていると言ったじゃないか。ルーシェル天使長、エヴァ、愛の話は今度ゆっくり話してあげよう。今日はもう休みなさい。わかったわ。ルシェル、また明日ね。あ、おやすみ。ルーシェル天使長、何をしているのですか？神様が心配されています。私は自分の役目を果たしているだけだ。ルーシェル天使長、あなたはご自分の位置を守るべきです。自己の位置を離れれば、あなたが天地の犯罪者になってしまいます。神様を超えてこの世界に罪を作ることは私たち天使のすべきことではありません。私にはできないことはない。この世界も私がいたからできたのではないか。これからは私は私の道を行く。神様の心の痛みがわからないのですか？その心を収めるべきです。私たちは神様の忠実なしもべであるべきです。愛を勝手に所有してはならないはずです。もう私の心は神の愛では満たすことはできない。すべては神の責任だ。神が私に孤独を与えた。私はもう耐えることはできない。お前たちに私の寂しさがわかるはずがない。もう誰も私を止めることはできない。ルーシェル天使長、エヴァ、ルシェル、おはよう。見て、神様のお作りになった世界は本当に美しいわね。エヴァよ、お前の美しさはこの景色どころではない。エヴァ、私がお前をもっと美しくしてあげよう。本当？エヴァ、私はいつもお前のことを考えている。私も、ルシェル。あなたと一緒にいることが楽しいし、あなたといると感じたことのない感情を感じるの。でもこんなのっておかしいんでしょ？そんなことはない。それはお前が愛の世界を知る時が来たからだ。私がお前に愛の世界の素晴らしさを教えてあげよう。私も愛の世界のことを知りたいわ。でもどうやって知ることができるの？その方法は、私がお前の愛の実を
取って食べることだ。ルーシェル、でもそれは神様が食べてはダメだって、死んではいけないからと言われたんじゃないの？食べたら死んでしまうようなものを神様と私が作るはずないじゃないか。愛の実は取って食べるためにあるんだよ。安心しなさい。今まで私が間違ったことがあるのか？一度もないわ。本当に大丈夫なの？大丈夫だ。今から私がお前を正しく導く。神様も私の言うことを聞くように言ったではないか。私、どうしたらいいかわからない。エヴァ、私に任せなさい。お前が私を受け入れてくれさえすれば、愛の世界を知ることができる。エヴァ、私を導いて。エヴァはルーシェルの誘惑に負け、ルーシェルとの間に不倫な愛の関係を結んだ。ルーシェルは自己の愛を満たす喜びの中、エヴァを霊的な堕落へと導いた。ルーシェルとエヴァとの愛は神様を避けながら幾日となく続いた。やがてエヴァは自分とルーシェルとの関係が不倫なものであることを悟るようになり、その心の中を不安と恐怖が募るようになった。ルーシェル、私たちの愛はやっぱり間違ったものなんでしょう？神様がお怒りになっているのがわかるわ。どうしたらいいの？神様のせいだ。神様が私を孤独にさせたからだ。エヴァ、それでも私はお前を愛している。お前だけは私から離れないでおくれ。ルーシェル、私怖いわ。どうしていいかわからない。エヴァ、ここにいたのか。探したぞ。エヴァ、どうしたんだ？何かあったのか？アダム、私怖い。エヴァ、何があったんだ？どうしたらいいんだよ。教えてくれよ。私の言う通りにしてほしいの。私にはあなたの愛が必要なの。分かった。僕が慰めてあげるから。どうしたらいいか言ってごらん。アダム、あなたの愛で私の心からこの恐怖を取り去って。分かった。お前の言う通りにするよ。こうしてアダムとエヴァは時ならぬ時に愛の関係を結び、肉的にも堕落した。しかしエヴァはアダムとの間にルーシェルほどの熱情を感じることがなく、続けてルーシェルを恋しがるようになった。こうしてアダム、エヴァ、ルーシェルとの間に複雑な愛の関係が築かれるようになった。これが人類の罪悪史の始まりであり、現在すなわち罪の根となったのである。
ダム、なぜ取って食べたのですか？エヴァがいけないんです。あの女が私を誘惑しました。エヴァ、ルシェルが悪いんです。ルシェルが私を誘惑したんです。神が悪いのだ。ルーシェル天使長、なぜこんなことを？私を寂しくさせた神が悪いのだ。もはやこの世界は神のものではない。私のものだ。私がこの世界の神になったのだ。あなたはもう天使長ルーシェルではない。神様を裏切り、この世界に罪を作ったサタンだ。サタン？よかろう。神がそう呼ぶなら呼べばいい。さあアダム、エヴァ、神はお前たちを裁こうとしている。私と一緒に来るんだ。私こそお前たちの親、この世の神だ。神様、あなたの心が痛むのがわかります。愛する子女を失ったあなたの痛みが今にも狂い出しそうなほど苦しむあなたの心が。愛する子女を失い、ルーシェルの反逆を受けるあなたはなんとかわいそうなお方でしょうか。全知全能のあなたでも愛だけはお一人でなせません。愛のみに生きるあなたが孤独になられました。その悲しみを誰が知ることができるでしょうか。あなたの悲しみが天地を覆っています。こうして人類はその始まりにおいて不倫なる愛を築くことにより永遠に続く愛らしい愛をなすことができなくなった。そして神様の願う誠の愛を忘れ、偽りの愛の中で神様を愛する以上に自分を愛するようになった。一方神様は父母の立場を去らざるを得ず、堕落した立場を再び取り戻させるため、愛する子女を厳しい罪の清算の道へと追いやる無慈悲な神様とならざるを得なかったのである。やがてアダムとエバはサタンの血統を受けた子女を得るようになった。兄の名をカイン、弟の名をアベルと言った。アベルは羊を飼う者となり、カインは地を耕す者となった。神様は二人に供え物をするように命じ、アベルは羊の中から初子と最も肥えたものを供え、カインは地の産物を供えた。アベルよ、神様はあなたの供え物を祝福されました。ありがとうございます。兄さん、私の供え物を神様が取ってくださいました。こんなに素晴らしいことはない。神様、ありがとうございます。私のものはどうでしょうか。カイン、あなたの供え物は顧みられませんでした。なぜ私のものは取ってくださらないんですか。神様がなぜ差別をされるのですか。私の供え物も取ってください。カインよ、なぜあなたは憤るのですか。なぜ顔を捨てるのですか。正しいことをしているなら顔を上げなさい。もし正しいことをしていないのならば、罪が門口であなたを待ち伏せています。それはあなたを下へ求めますが、あなたはそれを収めなければなりません。
時、カインの供え物はアベルを通してのみ神様の前に備えることができた。なぜなら堕落によって失った位置を復帰させようとする重要な天の摂理が隠されていたのである。すなわち天使長とアダムの関係をアベルとカインを通して復帰させようとしたのである。天使長の位置に立ったカインは愛の現象感を超え、アベルを神様の立場から愛することにより、堕落により失った位置を取り戻すことができた。カインはこれを勝利するためにサタンとなったルーシェルの誘惑に打ち勝たなければならなかった。カインよ、なぜ神はお前のものを取ってくれない？なぜ差別するんだ？そのようなことをするのが神なのか？カイン、私の声を聞くがいい。神がお前に孤独を与えたんだ。お前よりあのアベルを愛した神が悪いんだ。どうすればいい？あのアベルさえいなければ全てはお前のものだ。アベルさえいなければアベルよ、野原へ行こう。話がある。兄さん、話って何です？迷うな。神はお前を祝福してくれない。祝福は自分で奪うのだ。あのアベルさえいなければ祝福はお前のものだ。アベル、お前さえいなければ私が祝福を受けられたはずなのに。兄さん、何するんです？ああ！カインよ、弟アベルはどこですか？知りません。私が弟の番人でしょうか？あなたは何をしたのです？あなたの弟の血の声が土の中から叫んでいます。神様があなたのしたことを知らないと思ったのですか？なぜ神様の祝福を自ら得ようとしたのですか？あなたの犯した罪のゆえに、あなたとあなたの子孫は地をさまよう放浪者となるでしょう。こうしてアダム、エバ、天使長の淫乱による罪によって生じた現在と、カインがアベルを殺害した殺人による罪が人類始祖であるアダム家庭の中で起きた悲劇である。堕落によってサタンの血統に落ちた人類は絶えずサタンの主観を受けるようになり、神様はこれを復帰するためのメシアのための基台を立てるために新たな摂理をアダムから10代後のノア家庭へと移されたのであった。